福知川は南西諸島の沖縄島北部を流れる二級河川である。沖縄県東村北部の伊湯岳に橋山間部を南流して福城湖に至る。福城湖までの上流部は三沼田川と呼ばれる。福城湖にて沢又マタ川、大泊川、原又川、永良ラ川などと合流し西端部の福知ダムより再び川となる。 東村の平良地区と川田地区との境界付近を南西方向へ流下し太平洋へ注ぐ。川口付近に狭い中石平野が形成されている。副城湖を要する東西に伸びる広い谷は、宜南先北方断層に沿った活断層によって形成された。上流部流域は琉球青木やスダジの森となっている。中流から上流部には琉球処分によって食を解かれた。 下級種族によって開拓された、エイラ、ナイフ口、サンルマタなどの集落があった。山に囲まれた、わずかな平地での農業や、藍、車輪イなどの栽培とそれらを原料にした染料の、生産、木材や焚木の供給などによって、生計を立てていた。太平洋戦争やその後の焚木消費量、減少などにより1955年頃までには、いずれも、廃村となっている。 うなぎ、手長エビ、木ズガニなどの漁が行われていた。大うなぎが生息していたという記録があり、大うなぎに犬が飲み込まれたという言い伝えも残されている。1917年頃に初めての橋が架けられ、1941年にはコンクリート橋が架けられた。かつてはしばしば氾濫していたものの人や家畜への被害はほとんどなかった。 太平洋戦争後に上流部の森が伐採されて、以降は氾濫の規模が拡大し、1960年には大規模な洪水が発生している。1968年8月に福地ポンプ場が設置され、1日あたり2万5000トンの水が取水されるようになった。1969年には福地ダムの工事が始まり、中流域の大部分が固定に沈んだ。流表。 川田。水門水質データベース。国土交通省水管理。国土保全教区。2016年1月10日閲覧。町田洋保科編。日本の地形7九州。南西諸島東京大学出版会。2001年。ISBN4 から13から064717から。2内閣府沖縄総合事務局。沖縄地方ダム管理フォローアップ定期報告書。 福知ダム2005年、ありがとうございます。